はい、それでは多くの参加出ましたので、優勝本選手権の皆さんの上で続けていきたいと思います。それではトップバッター、エントリーナンバーは3番、藤本夏樹、2チームです。はい、セット、レディー、ゴー。さあ、まずは3、4エリアからのスタートとなりました。藤本2チーム。さあ、優勝選手権はフルコート、すべての幅、ハリックのゲームとなっていますが、さあ、右サイドいっぱいいっぱいでキャッチを決めたようです。時間30秒。ダメ、夏樹ちゃん。さあ、このディスクどうでしょう。さあ、登録エリア、距離を伸ばしてキャッチ成功。さあ、残りは13、12、11秒、10秒。さあ、おそらくラストスローとなるこの1投もキャッチ締めくくったようです。ここでタイムアップ。うわ、いいんちゃん。藤本夏樹、チーム第1ラウンドポイントは22ポイントです。